工事中になってる。よいしょ。すごい歩きやすいこの道は。工事中。立ち入り禁止な。工事中。おお、すごいよ今日は。すごい水流が。展望所に入りが危ないのこれ。展望所に行ってみます。よし。滑りそうじゃん。水流がすごい。今日はめちゃくちゃ水量が多いですね。滑りそう。よし。うん
別ルートで降りてみます。なんかすっごいセミが主張してるんですけど、ね、あ、止まった。